私の被爆はですね、中学校の1年生の時ですから、年齢で言うと13歳なんですね。それで、被爆地は、爆心地からちょっと離れたところになって、3.2キロから3キロぐらいのとこです。で、この日は、実は学校に行く日だったんです。学校に行く日っていうのは変ですけども、もうこの時代の中学1年生は、野外に出るのが3分の2だったんですね。で、畑を作ったり、燃料の足しになる、でんぷんを取る、雑草を取ったりとかね。それから、6月以降は戦車壕を掘ったり、タコ壺を掘ったりとかね。もう、アメリカが上陸してくることに備えた野外の作業をやってる時間が多かったんですよ。で、8月9日はちょうど、学校に全部集まって、授業を受けるかということだったんですけどもね。その朝早く空襲警報がもう鳴ったので、私はもう自宅に待機していて、11時2分を迎えたということになっています。空襲警報というのが、一番厳しい警報なんですけども、その前に警戒警報というのがあるんですね。だから発令するときには警戒警報、次に空襲警報となって、で空襲がなければ、空襲警報が解除になって、警戒警報状態に入って、それから、それが解除になって平常状態に入る。そういう、警戒自体が作られるんですけども、長崎の11時2分っていうのはですね、空襲警報が解除されて、1時間ぐらいも経っていたので、そろそろ警戒警報が解除になるかなという、状況なんですね。だから完全に解除じゃないんです。それで、子供たちはだから防空壕に入って、まだいるということになるんです。で、学校は警戒警報が解除にならないといけないので、遠くの人たちはね、遠くから通ってる連中はもう、この段階で学校に向かって家を出ていたんですね。しかし私の家は走っていけば5分か10分ぐらいで行けるところなので、まだゆったりとして、裸になって2階の木造の2階の自宅で本を読んでたというのが、11時2分の段階だったんです。で、本を読んでたら爆撃の音が聞こえてきたので、もう警戒警報なんだけどなぁと思いながら、でも一気の音なので、そのまま通り過ぎていくんだろうなと思って、ちょっと窓から外を見上げました。で、浮き雲がたくさんあって、機影は見えなかったので、ああ、もうそのまま行っちゃうだろうと思って、部屋に戻ろうとした瞬間ですかね。その瞬間に、炸裂したんですね。ですから、その瞬間が真っ白になって、本当に真っ白っていうのは、光が見えるっていう状態じゃないですね。真っ白い光に包まれ込んでしまうというような感じの真っ白なんですけども、未だ経験がなかったような状況だったので、本当にびっくりして、これやばいことが起こったと思って、2階から下に駆け下りました。で、駆け下りて、目と耳を塞いで、そこは畳だったんですけど、畳に伏せました。伏せた直後に、私は気を失っちゃったんですね。なんでかわからないんですけど、その気を失ったのと同時ぐらいに爆風がやってきたんですね。で、衝撃波ですね。で、爆風がやってきて、格子戸だとかガラス戸だとかをバリバリ吹っ飛ばしてですね。で、通り抜けていったということなんですけれども、私の、名を呼ぶお袋の声に気がつくんです。で、気がついて、ここにいるよと言って、起き上がろうとしたら重いので、なんだろうと思ったら、ガラス戸が2枚ほど私の上に覆いかぶさっていたんですね。飛んできていたんですよ。爆心側から。で、ただ良かったのはですね、ガラスが1枚も割れなかったんですね。これは私、奇跡だと思ってるんですけども、もう近所の家も全部ガラスは割れてしまっておりまして、木っ端みじんに割れてて、畳や壁に突き刺さっている。私の家の隣もまさに
ガラスは一枚も残っていなかったんですけども、私のね、体の上に乗ってるガラス戸のガラスは一枚も割れてなかった。それで、無傷で助かった。それが爆発直後の状況です。まあ 3.2 キロだったということと、ガラスが一枚割れなかったということもあって、怪我もなくて助かったんですが、お袋と妹2人がその時家の中にいました。で、それは1階にいたんですけれども、光った瞬間にお袋と妹は縁側を通って、庭に飛び降りて伏せたようです。で、ですからこの3人もほとんど怪我をしてなくて、だから家族4人無事だったんですけど、もう大変なことが起こったわけですから、妹たちを防空壕に入れないと、避難させないといけないと。で、防空壕は、うちの中にも作ってましたけれども、大変大きな被害なので、町内で作った大きなトンネルですよね。山の裾野を作ってたトンネルが町内の防空壕だった。そこに、まず妹たちを連れて避難をする。私自身も、まあ、お袋も一緒に避難をするということになりました。で、それから数時間は町内の人たちに避難しているわけですけども、不思議だったのは逃げるときにですね、みんな、自分のうちに爆弾が落ちたと、私は直撃弾が落ちたと思ってたんですけど、皆さんがうちに直撃弾が落ちたと言って逃げてるんで、おかしいなと思って。一回しか爆発はないんですからね。おかしいなと思いながらも、それが広島と同じ新型爆弾だっていうふうに気づくのはもうちょっと時間が経ってからです。で、防空壕に入って数時間はそこにいたんですけども、その後何事も起こらないので、外に出てきます。そして、我が家とそれからその近所のうちの被害の状況を見て、これは大変な爆弾を使ったんだなというふうに思って、あ、これが広島で使った爆弾と同じものなのかなとその時思いました。で、広島と使った爆弾というのは詳しいことは知らないんですけども、その日の長官だったかに、広島が新型爆弾で、攻撃されたと。で、被害は今調査中みたいな、ね、目下調査中みたいな、新聞報道だった。でも大変な、目下調査中ってことは大変な被害じゃないかというふうに想像できるので、広島と同じものかなというふうに思ったりしました。で、そうこうしているうちに、怪我した人たちがパラパラと、町に帰ってくる人たちがあったんですね。で、その人たちがすごいボロボロのシャツなんかボロボロになってるし、大やけどを負ったりしているので、あ、通信、爆発したところは大変だな、というふうな状況が分かり始めました。で、それと同時に、私の家とですね、爆心地との間に、コンピュタさんという山がありまして、爆心地、今の浦上地帯ですね、爆心地帯の被害の状況は、目撃はできなかったんですね。で、目撃はできないんですけども、その、時間が経つに従って、山の向こう側の、その爆心側の、空が真っ黒になっていくわけです。それは、火災が起こって、黒煙が上がって、空に、いっぱいになっていたということだと思うんですけども、空がだんだん真っ黒になって、その真っ黒な黒煙の中に太陽がまん丸く赤くまん丸く見えるというような状況が出てきます。で、それからしばらく経つと焼き焦げたね、紙切れがパラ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 降ってくるんですね。で、だからそれは爆心地帯の、しかもマル秘の書類で言ったの工場地帯が燃えてるんだなというのを私には想像できたんです。で、やがてちょっと薄暗くなってくると、黒煙の下はこの真っ赤になるんですね。それはもう火炎が、雲のようになっている黒煙の下の方に、を照らして赤くなっていったということだと思います。
で、そうこうしてうち3時間ぐらい経ったでしょうかね。3時間ぐらい経ったら、爆心地帯じゃないところですね。県庁や市役所があった、割合に市の中心地なんですけども、そこが火災になって延焼してきてるという情報が入ってきましてね。で、それが延焼しちゃう、どんどん延焼すると、私たちのうちもみんな燃えてしまうわけで、どこまで燃えてるかというのを見に行くことにしました。で、私一人でちょっと心配なので、3つぐらい上級生の、中学を卒業したばっかりの上級生ですね。で、その人と2人でじゃあ行こうかと言って見に行って、そして、大火災のそのフロントって言いますかね、燃え盛ってるところまで行って、しばらく見ていました。もう手のつけようがない、誰も消火しようとしてませんし、その辺に人はもういないんですけども、私たちは見に来てるわけで、しばらくそこに立って見てたんですけども、その火炎が私たちの町と反対の方に今度戻り始めたんですね。爆発始めたんです。だから、これはもう延焼免れるという確信みたいなものがあって、で、そこを離れることにしました。今度、防空壕に帰ってくるわけですけども、その途中に私が卒業した小学校があったんですね。で、小学校が救護所になっているというのが分かりましたし、怪我した人たちが運ばれているというのが分かったもんですから、中に入って、で、講堂が救護所になってました。私が使った講堂ですね。講堂兼体育館ですね。大きなんだから部屋です。そうしましたところは、その体育館にはもうすでに、いっぱいの、怪我人が入っていて、もう様々です。大やけどの人、大怪我の人、それから横たわっても、瀕死の状態の人、そしてしばらく見てると亡くなる人たちですね。声は様々です。泣き声だったり、お母さんと叫んだり、助けてと叫んだりですね、すごい声が満ちているわけですけども、もう全く悲惨な状態が高度いっぱいに満ちていまして、私たちがいる間に一人二人亡くなった人が外に出されて、火葬される、ダビングされる、ダビングするっていうよりも、みんな外に並べられる。ね、そういうことがもう始まっておりました。で、この救護所にいるのはたくさんいるのかって、救護人はたくさんいるのかって、そうじゃなくて4、5人しかいない。で、4、5人の人たちが、もともと看護婦さんでもないような人たちが救護所に入っていて、救援を救護していると。で、薬なんかほとんどありませんので、なんか真っ黄色の油みたいなもの、やけどにはですね、やけどした人には。タオルだとか、シーツだとかを、バケツの油につけて、ダッと背中に貼り付けるとかね、そういう、看護をしていたりしてるのを、ここでは見ました。で、もうどうしようもないですが、私たちいても助けるわけ、助けれるわけでもないから、その要求生と2人で、町内の人たちがいる防空壕まで。そして、やがて日が暮れる。で、その夜はみんな、町内会の人たちは、防空壕の穴の中と、防空壕の周りの森、氏神様がある、神社がある、山だったので、周りは鬱蒼とした森だった。町内の人たちはほとんどその森で寝ることになる。で、その人たちは、そこに避難してるんですけど、外をですね、自動車が走る、救援に、のために、入ってきてる、市外から入ってきてる自動車が多かったと思うんですけども、自動車が入ってくる、音がしますね。そうしますと、ものすごくみんな震えて、また爆弾が落ちてきてんじゃないかっていうので、悲鳴を上げて逃げ回るというような、大変な状態がありました。それは、子供とか、女性の人たちだったんです。とにかく、一日中、町の人たちも、私も含めて、何が起こったかっていうのは、本当に全くわからない状態。
爆心地の山の向こうの爆心地が大変なことになっているということが、分かったというのが、その日の状況です。私が一番その原爆の被害について、今でも心に残ってるっていうのかな。残ってるのは、3日目に私の親族が爆心地帯にいたっていうことがありますので、その生死の確認をするために、山を回ってね、爆心地帯の谷間に入るわけです。で、その時の状況が私を本当にびっくりさせた。ね。というのは、爆心地帯が見えるところに、の峠ですね。山を回って、登って、下るときに見たところが、その爆心地帯から港まで 2.5 キロか3キロぐらいあるんですけども、そこに家が何もないという状況が、あったんですね。それでもう第一にびっくりした。大変なことが起こってるというふうに思ってましたけど、町全体がもう、消滅してしまうということは想像していなかったんですよ。で、峠に出てみたら、何もないっていう、気持ちで、何もないじゃないかっていうふうに思ったんです。で、形としてあるのは、コンクリート建ての小学校、いくつかの小学校、中学校が残骸として建っていました、残っていましたし、それから鉄骨だった工場が、目の中に入ったんですけども、それが、その鉄骨だけがぐにゃぐにゃになって、押し潰されているというのが形としてあるだけで、あとはもう何にもない、本当に真っ黒な平野が、しかも港が見えるんですね。普通だったら見えないところだ、建物のために。港が、ずっと奥の方に、奥の方というよりも、それが、海と近くに見えたので驚いた。そういう状況でした。で、まずそこで驚いて、それから、これでは、おばさんたちの所帯が二所帯だったんですけども、それまでは一度の望みを持ってたんですけど、一所帯は、父親の方のおばさんのうちはですね、ちょっともうダメかもしれないと思ったんですね。まあ、あれ、うちがありました。しかし、お袋の方のおばさんのうちは一軒家だったので、助かってると思ったんですよね。燃えていないだろう。で、だところが、山の峠から見たところはもう何もないので、あ、これはもう全部ダメなんだな、というふうに思った。でも、もう確認しなくてはいけないから峠から降りていって、それぞれのうちを確認することになります。で、まず、母親の、おばさんのところはですね、やっぱり一軒家だったんで燃えないでいました。残っていましたけども、ぺちゃんこですね。本当に倒壊して、上から押し潰されたぺちゃんこ。で、ぺちゃんこになっていて、だから焼け死んではいない。あ、その前ですね、そこの家に行く前に、もう あちこちの家屋、住宅はみんなぺちゃんこで焼けて真っ黒になってまして、真っ黒になった死体がもう散乱しているわけですよ。で死体が散乱している中、ちょっと物陰のところには、焼けてなくても大やけどした人の遺体が転がっているというような状況ね。だから亡くなった人も散乱しているし、生きてるけど救援されていない人たち、重症の人たちが散乱しているというような状況を見ながら、おばさんたちの、を確認により。で、おばさんの、お風呂側のおばさんのうちは、建物だけ一つ残っていました。だから焼けてはいないんですけども、おじいさんが大やけどで、もう瀕死の状態でした。で、おばさんは、私たちが続く、前、直前に亡くなっていて、おじさんの方の親族がお先に来ておりましてね、もうダビに伏す準備をしていました。というのは、トタン板の上におばさんの遺体を乗せてね、そしてそれに、うちの、もう壊れたうちの木切れですね、木片を積み上げて、そしてそれに火をつけるというダビの仕方の、まあ仮装ですよね。
その発想の準備をし終わったところでしたので、で、お袋のお姉さんだったもんですから、待ってってくれたのかもしれませんけども、これから火をつけますけども、一度ご覧になりますかと、ここに来ました。で、今、お袋はもういいです。どうせ、亡くなってんだからいいです。火をつけてください。というところで、そこから火をつけることだったんですね。だから、おばさんが大やけどで、なんかもうすごく膨れ上がってたそうですけども、遺体は見ないでダビングするということになりました。で、おじさんはそこにいませんでした。で、おじさんいないねって言ったら、いや、怪我があんまりひどくなかったので、そのおじさん の親戚ですね、町と反対側にいる親戚のに助けを求めに行って、来ましたので、ここにいませんという話で、そのおじはですね、実はそこの助けを求めに行ったところで、倒れちゃうんですね、で怪我もあんまりしてなかったんですけども、だから、10キロ以上離れたところ だと思いましたけども、そこまで行って倒れているんですよね。だけど、そのままそこで回復してきないで死にました。で、高熱になって、死んだそうですけども、それはまさに大量に放射能を浴びた、放射線を浴びた人の死に方ですね。外傷は全くないんだけども、内臓を破壊されていて、やがてそれが高熱となって死んでいくという死に方をそのおじさんはした。で、おばさんとおじさんとおじいさんも間もなく2、3日で死んだ。私たちの死んだ姿確認できなかった。3人死んだ。ね、で、娘が一人いまして、19歳か、もう20歳ぐらいだったんですけど、私のいとこにある。それは下敷きに、燃えなかったんで、下敷きになってですね、後で救出されてるんですね。で、それが生き残って、自家製の小さな防空壕に、入っていましたけども、それはもう潰されたままなので、その周りの状況はわからないまま、大変なことが起こったということで、私が行った時には防空壕の中に半身不随になって、寝ていました。それでもう大変だ、もうお母さんも死んだ、おじいちゃんももうダメみたいとか言って、おりました。で、その子はですね、この後、急性症状で髪が抜けたり、熱が出たりしたんですけれども、治療を十分に受けることができたんですね、手術された後。で、回復していって、元気になってからはですね、本当にあんまり普通の人と変わらないくらい元気で、80ぐらいまで行きました。で、まあ、下下半身はそのまま不自由になったんですけども、その体験があったので、60ぐらいになってからですかね、50過ぎてぐらいだったですかね、超弦をどうしてもしたいということで、長崎に、それまでこう、結婚する相手がいたもんですからね、結婚して、3人子供もできて、元気だとできるの、大丈夫なんですね。で、だけど、長崎に帰ってきて、証言活動をね、やっていました。で、亡くなるのは、白血病ですね。で、その時、長崎の原爆病院に亡くなる、長崎大臣に亡くなるんですけども、その時の お医者さん、今、友永先生が実は CD になってたんです。友成先生によると、いや、原爆の時の、染色、はい、だから DNA の破壊が原因で、それがなんとか持ちこたえたんだけど、70年経って発症して白血病になって死んだんですよ。だから彼女はまさに原爆死ですよというふうに私に言ってましたけど、だから回復する人たちもいる。ということを私は彼女から学ぶことができたんですね。で、もう一人のおばさんと、いとこは二人はもうまさに爆心に近かったので、今の平和公園に近かったんですね。
で、そこを探し出すのに大変です。家があると、すぐどこが誰の家というのが分かってますから、行ける。焼けてしまって、周りに家が全くないとですね、もう死体が転がってる、住宅地の跡をですね、ぐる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 歩き回って、1時間ぐらいかかるんですね、その家の跡を確認する。で、家の跡を確認して、そこに転がっている死体からですね、そのおばさんと似てあるということを、一応確認して、お袋と二人でいたんだけど、間違いないねというふうに言って、だけどその遺体を、の骨をですね、持って帰る入れ物も何もないし、黒焦げの死体ですから、子供みたいな違う一年生とお袋じゃどうしようもないし、それはそのままそこに置いて、うちに私は帰ることにしまして、そのままうちに帰るんではなくて、実はその時間帯にダビ肉してるおばさんを焼いていたわけですから、また、その、もう一人のおばさんのうちの方に降りていって、ダビが終わるのを待って、骨を、骨壺がありませんから、味噌とお米の壺かなんかに入れる。それを拾うということにします。で、そこで初めてね、峠から見た後は私はほとんどもう無感動、ね、物も言わないし、黙って、亡くなってる人たちもかわいそうだという思いももうする暇もないっていうのは変ですけど、黙々と、歩いて、じっとそれを見て歩いてたんですけども、おばさんを焼いた後のですね、遺骨が出てきますよね。で、今の仮装と違いますから、やっと焼き終わったという感じですから、体の姿、形、骨の方にそのまま残っておりましたので、それを見たときに本当に感情って言いますかね、が湧き起こって、その大泣きに泣いて、そこにもしゃがんでしまったというのが私のすごい、今でも、それを思い出すとトラウマになるとか、フラッシュバックするんで、できるだけそのこと話さないことにしてるんですけど、ね、まあ、今、それがやっぱり一番、の心の底に残ってるっていうのは、遺体を散乱したのを見たんですけれども、おばさんの最後の遺体を骨で見たというのが、ね、しかも、3日前におばさんに会って、母子家庭です。あ、それ言ってませんけど、母子家庭でいろんな援助を受けてたので、3日前におばさんに会って、お米や、いろんな野菜や、いろんなものをもらって、もらったっていう記憶が私にあったもんですから、ラオのこと、そのおばさんがこの姿になったっていうのが、答えでした。で、まあ、それはだから骨を壺に入れて、おじさんの親族の人たちに、おじいさん、瀕死のおじいさんがいますや、まだ怪我してる、いとこもいましたけども、よろしくお願いしますね、と言って、妹たちがいる、ご苦労に帰るわけですよね。で、その帰る途中はですね、まだ、焼け残ったり、焼けてるから、通れないという町の方が、実はもう通れますよって話があって、まあ、実際通ったんですけど、焼けた後、少しずつ皆さんがこう、道を作ってくれていたんですね。だから、歩くぐらいの道はずっとできていましたので、その道を歩いて、というのは昔の町ですね。今の公園、平和公園があったり、電車が走っていたり、もう繁華街になっていたりしますけれども、そこが、全くの焼け跡だったんですけど、その町を通って帰るんですけど、その途中にですね、もう亡くなった人が散乱したり、あるいは駅の近くではもう広っぱに亡くなった人を集めて並べてある場所もあったんですね。そういう状況とか、あるいは今の公園の近くの川、は堰を作っていて水が溜めてあったんですね。その溜め水に、40、50人あったんでしょうかね。遺体が浮いているというのがあったりして、そういうのも目撃することになったんです。
袋と歩いていて、お袋がそういうのを、まあ、13歳はお袋からすればまだ子供に見えたんですよね。もう、周りを見ちゃいけない。周り見ちゃいかんと。とにかくまっすぐ前だけを見て歩けというんで、さらに私にしつこく言ってましたけども、いや、もう、ある意味本人は、何が起こったかっていうのを届けたいという気持ちがあったんで、ずっとそういうのを見て、そして、家に帰ってくるというのが、それ3日目ですね。3日目の1日の状況です。当日とその3日目の状況が私にとっては、やっぱり原爆の真の原爆体験と言えるかなという。あとはまあ、ね、その心配するというのはいろいろあるんですけど、で皆さん。コロナに対する不安はですね、原爆が爆発後、また同じようなことが起こるんじゃないかという不安をみんな持ってましたね。得体が知れないので、原爆の被害の得体が知れないので。だからそれと似たような不安が今コロナで皆さんの中にあるような気がします。いつどっからその感染していくかとかね、いつその発熱するかっていうのはわからない。実は原爆の場合もですね、放射線の影響が全くわからなかったんですね。放射線っていうのを知らなかったわけですから。だから放射線の影響は、実はその爆発翌日からじわじわと皆さんの中に現れてきたわけですよ。でも突然発病する人もあるし、熱が出てくる。何か分かんないんですね。放射線のこと分かんない。それから、何でもなかったような人が突然亡くなるとかね。でそういう、状況を被爆者たちは知ってるんで、多分、生き残ってる被爆者で、その頃の記憶がある人たちは、あの頃の雰囲気と感じとしては似てるかなと、いうのはあるかもしれません。ただ、破壊は、街の中は破壊されていませんからね、今の場合はね。だから、それとは違って、また、嫌な感じというのがコロナに対しては持っているだろうと思います。放射能の場合は本当に分かんなかったんですよね。はい、何が原因で、どうやって我々のところにね、その病気を引き起こさせるかとかですね、どういう病気になるかっていうのが分からない不安でした。でも、まあ今の場合はもう分かってるわけですね。コロナウイルスだと。原因は、コロナウイルスだと分かっているわけですから。だからそういう意味では、対処方法ある程度分かれば、それを防ぐことはできるというのは、被爆者たちはみんなそう思ってると。ね。で、これは皆さんもそう思った方がいいと思う。確実に亡くなっていないわけで、なんとかして、生きてうちに亡くなせなければいけないという思いがしていると同時に、まあ、人類が本当に核兵器を使われば人類が破滅するということになるんだということを私たちはずっと言ってきたもんですからね。でそういう意味では今のコロナの問題をこの悪化させてしまうと、本当に人類破滅までつながりかねないことなので、それはもう本当に十分に備えていかなくちゃいけないということなんです。で、コロナは原因が分かってる、原爆の場合は原因が分からないということがあるんですけど、少なくとも75年経った現代ではですね、核兵器をなくすことができるわけですよね。もう核兵器の被害そのものはもう分かってるわけですから、それを起こさない、ことが大事で、起こさないためには核兵器をなくすと。で、なくすことはウイルスと違って人間の力でできるわけですから、即断でもやろうと思えばできることなので、そういう意味では、この日にですね、大変な状況が、起こるし、人類が破滅するというようなことがどういう格好で起こっていくかということもある程度、推察もできる状況がコロナのウイルスの中
感染の中にあるわけだから、もう一度本当に核兵器を流すために今電力を上げようじゃないかという訴えが届くんではないかというふうに思ったりしています。被爆者国際署名を、2016年から広げてきていて、それがその禁止条約につながっていくかなというふうに思って私たちは呼びかけもしたし力も入れたんですけども、思いのほか、呼びかけた翌年にですね、思いのほかじゃいけないのかもしれないけど、同時に進んでた運動を相手の運動を含めて、2017年に禁止条約が条約として成文化しましたの で, です、ね、これを発効させるということが今重要だと思ってるんですね。で、発効させるには50カ国以上が批准をしないといけないという条件が条約の中にあるんですけども、その批准がまだ50カ国に行ってない。なんか、今日現在だったら多分40カ国まで批准されたということを聞いておりますので、あと10カ国の批准が必要なんで、これをやっぱり急いでやるということが今一番重要じゃないかと思ってます。で、禁止条約自体で、廃絶はまだできる状況じゃないんですけども、禁止、使えないということはもう非常に大きなことなわけで、まず条約を発効させるということが必要だろうと思います。で、しかし、核保有国と同盟国は、条約そのものにも反対していますし、賛成も批准もしないと言ってますので、次はやっぱり、核保有国、それから同盟国の、市民の世論をですね、しっかりとした世論を、核兵器はいらないという世論を作っていくことが大事じゃないかなというふうに思っています。その同盟国の中に日本がいて、日本は、原爆の被害国であるにもかかわらず、同盟国であるということだけの理由でですね、核兵器の存在も許してるし、抑止力も認めてるし、まあ、日本自体の核政策は抑止力に頼るという、その、核政策なので、これはもう本当に、我々は被爆者、まあ、被爆者だけじゃないと思うけど、残念なことです。で、そのことをやっぱり日本の市民がきちんと理解しないといけないという、私たちは思っておりますので、証明を含めてですね、まず日本の市民の意識をどんどん変えるということに、これから、まあ、大きな力を発揮していかないといけないというふうに思っています。もう一つはもう戦争、現在の戦争というのはどういうものか、もう今核兵器廃絶をさせるってことは私が一番大事だというふうにずっと考えてきたんですけども、もう他の核兵器外の、武器でもですね、もう大量破壊兵器なんですね。で、だからこれからの戦争っていうのは殲滅戦みたいになっちゃう。要するに全部を殺してしまうとか、全部破壊するというような戦争に発展してしまいますので、だから戦争そのものを、させないと、やめさせるということをしないといけない。小さな戦争も今も起こってるわけですけども、その小さい戦争が、の中、後ろにはですね、大国がやっぱり絡んでいますので、いつ大きな戦争なのか知れない、わからないということがありますから、小さな戦争も含めて戦争もして国際的な紛争を解決するんだということは絶対できないことなんだということをね、みんなで分かり合っていきたいなというふうに思っています。そういう意味では日本、九条の精神はですね、本当に素晴らしい精神だと思うんで、守れというだけじゃなくて、それを実現するということを、努めていかないといけないかなと思っています。そうですね、私たちはいろんな努力をしてきたんですけども、やっぱり原爆だとか核兵器だとか核兵器の被害だとかっていうのは
意外とやっぱり知られていないということがありますので、ぜひ私たちの、声をですね、聞いてほしいというふうに思います。ですから私たちは、特に生きている被爆者たちは、原爆の被害について語っていく、語り残したいというふうに思ってますので、ぜひそれに耳を傾けるということと同時に、先ほど言いましたけども、戦争というのは何かと、ね。で、今、アジアの中でもですね、安全保障が脅かされるというような言い方で、あたかも戦争をやらなくちゃいけないような、雰囲気の発言がありますので、そういう発言には非常に敏感に皆さん反応して、安全保障とは何かということも含めてね、若い人たちが、語り合った学習をしてほしいなというふうに。